ドズルです。そしてボンジュール、ボンジュールだ、どうもです、どうもです。ということで本日もこちらポケットモンスターソードゲーム実況プレイのをやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。ということで、最近はですねポケモンの動画は私一人でお送りしておりましたが、今日はボンさんに来ていただいております。よろしくお願いしますボンさんはポケモンソードじゃなくてポケモンシールドの方をね、シールドはね実はこそこそ進めておりまして、めっちゃ進めてますから、めっちゃやってますよね。めっちゃやってますよ。え、相当やってますよね。相当やってる。ストーリーは1日でクリアして、はい、ストーリー秒でクリアして、で育成もかなりやってるやってます、いうところで、今日はですね、まあ、ちょっとボンさんの実力を見るためにも、まあバトルをやろうかな、ほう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 、ガチバトルをやろうかなと思うんですけど、はい、ちょっとね、あの我々のマナ息子、カニ道楽、エースでしょ、エースキャプテン、キャプテンカニ道楽が、うん、まあ、どうやらちょっとね、私のパーティーの足を引っ張ってえ、コメントがいっぱいついてて、そんなはずないじゃん。そんなはずないんですけど、キャプテンカニ道楽はやっぱベンチ温めてくれるすごい大事なポケモンなんですけど、うん、ちょっとね今日の、対決で、はい、もし負けた方はこうカニ道楽を1週間パーティーに入れないといけない手段え引き取るの、引き取り、いい大丈夫大丈夫、負けたらね、負けたらだから僕も負けたらカニ道楽1週間入れ続けますから、別に邪魔者にしてるわけじゃないですよ。あ、そう、押し付け合いじゃないよ、ね、押し付け合いじゃない、全然押し付け合いじゃないけど、ね、はいはい、まあ、負けた方はカニ道楽を、まあ、パーティーで使えると、いうところで今日はやっていきたいなと。負けたくねえ。ボンさんはちなみにガチガチのポケモンですよ。ガチガチのもう、はい、初心者だから、そうか、とりあえず、はい、もうみんなが杖っていうやつをとりあえず入れてる、育てて入れてます。僕は初代縛りなんで、はいはい、まあ、ただね僕ね、ボンさんより知識ある自信あるんですよ。なるほどね、若干ね、はいはいはい、というところで、じゃあバトルいきましょうか。バトル中は、別室で、まあ、それぞれ声が聞こえちゃうと戦術がバレちゃうんで、別室で取りつつ、まあ、一戦終わったらまたよろしくお願いします、はい、よろしくお願いいたします。マジでびっくりさせますよ、はい、うちのパーティーマジでびっくり、あれしてますから、はい、あれしてる、あれしてます、チート改造厳選とやら、厳選は誰でもやってるし、よし、これでいいかな。ボンさんの見た目がもうもろボンさんなんだけど全ポケモン見ること難しいけど、ラプラスも入れたいんだけどな。個人的にはね、ドヒドイではもうカビゴンで、ね、対策したいので、サイドン、カビゴン、リザードで、ドヒドイで初手じゃなければかなり有利で戦えるんじゃないかなと思います。いきましょう。一撃一殺持ってるラプラスでもいいんだけどな、ドヒドイで。どうしようかな。やばい、一旦今回 BO3 で、日本選手ね、日本選手でやっていきたいと思います。さあ来ましたカードがもう弱そうなんだよなさあ行きましょう。初手がマジで大事よ。ドヒドイで以外が来てほしい、こっちとしては。お、ドラパルト、オッケー。ドラパルトなら全然いい。ドラパルトにはね、物理と特殊をどっちも使う両刀型っていうのがあるんですが、物理型だったら、全然もうサイドン、全く効かないと思うんで、ドヒドイで持ってたら、ここでポケモン交代してくると思うんで、一旦ステルスロック巻いておきますか。で、相手の、はい、トンボ返り、おそらくドヒドイで交代でしょう。全然効かないですね。もう物理攻撃はサイド全く効かないんで。で、おそらくドヒドイで、ここで。ここで初手トンボ返りするってことはね、結構ね、ボンさんね、この入れ替えるのが好きなんですよね。ドヒドイで来た。こいつがめちゃめちゃ硬くて、しかも毒攻撃とか持ってて、かなり厄介なポケモンなんで。OK。とりあえずステルスロック巻いて、ステルスロック巻くと、相手がポケモンを交代した時に、相手のポケモンにダメージが入るってやつですね。で、カビゴン交代。ドヒドイでは多分毒攻撃はね、実はこのカビゴンの特性で全く無効化できるので、あとはまあ、熱湯か、この熱湯はね、やけど状態にする攻撃なんですけど、カビゴンはね、実はこのやけど対策もできてて、もしやけどになったらこの空元気っていう技が、技の威力が2倍になるっていうところでね、ドヒドイでには結構効くので、一旦あくびで相手のポケモンドラパルトに交代かな。さあ、熱湯連続できますね。熱湯連続できて、さあ、ここは急所に当たるけど全然効かないよと。あ、やけど状態になりました。オッケー、これでね、攻撃力2倍状態になってるので、あくびで、おそらくここで相手、ドラパルトに変えてくるんですよね。うん。あくびをすると2ターン後っていうか、この次のターン、相手がそのまま、同じポケモン出してくると、
何だったっけ、そう眠り状態になるんで、ドラパルト抗体が濃厚、まあ、どっちにしろ空元気で、2倍攻撃140出せるんで、空元気ゴリゴリでいきましょう。さあどうしてくれ、このままポケモンね、ドヒドイデをあのそのまま出してくれてたらドヒドイデ突破できるからめっちゃ嬉しいんだけど、まあ引っ込めますわな。でここで初手でステルスロック巻いてたやつがね効いてくる。オッケー、ドラパルト、ドラパルトにまずは空元気で一発やったりましょう。どれぐらい、あ、そっか、あ、効果なかった、あ、やっちまった、今のは分かってたのに。そうだ、ゴーストタイプにはノール攻撃効果ないんですよね。あくび連打でよかったかな。いやー今のやっちまったな。え、あくびは効果あるよね、さすがに。あくびも効果ないのかな、ちょっと待って、不安になってきた。ゴーストタイプポケモンへの不安が募る。いや、ボンさんにはマジで負けたくないんだよな、本当に。いや、おそらくね、あくびはノーマルタイプでも効くと思う。あくび効かないやつ聞いたことないもん。ドラゴンアロー。いやー、このドラパルトにしばかれると、ドキドイがマジできつい。いやー、ちょっと待って、やけども含めて、やばい、本当に死ぬ、本当に死ぬ。さあ、身を食べて回復しますが、いや、このカビゴンでドキドイで見らんと、後のポケモンやられちゃうんだよな。さあ、あくびをして、あ、さすがに眠くなるね。オッケーオッケーオッケー。この後よね。相手がね、またトンボ返りしてくると思うんですよね。トンボ返りでドヒドイで交代だと思うんで、あくび連打でいくか、もしくはドヒドイで交換を見ての、空元気で技を当てていくか。まあでももし交換しなかった時があるから、一旦あくび連打でいきましょうか。さあ交換しても、はい、トンボ返りしても、これで地味に削る。いや、結構食らうな、マジかよ。これで交代してもドヒドイデにあくびが当たっていくと。いやにしてもだな、もう一回ドラパルトに交代されてきつすぎる、いろいろきつすぎる。ドヒドイデ対策にこのカビゴン作ってるのに。さあこれでまた眠くなって、でもな、ドラパルトのあれが本当にうまくできてる。ドラパルトのあのトンボ返りでカビゴンやられちまう。ちょ待って、せっかくだからな、ここ地震で効果抜群だけど、おそらくまた引っ込めてのドラパルトだと思うんですよね。いやーちょっときついな。ドラパルト交代読みで、ドラパルト交代読みでもな、サイドン来たら結構きついしな。リザードンのダイマックスをここで繰り出すことによって次のドラパルト、ドラパルトまた引っ込めてドヒドイデで来るだろうな、どうせ。いや、きつい、マジで終わった。ちょっと待って、本当に負けたくないんだけど。いや、ここで、でもね、カビゴンをやられるわけには、いや、でもカビゴンどっちにしろ死ぬか。ちょっと一回、あくびでまたドヒドイデ交代。さあ、熱湯。あ、でもちょっと待って、ここで熱湯したってことは、ドヒドイデ寝ますね。あくびは効果決まらず、ドヒドイデここで一旦寝る。2ターン以上寝るんで、いやけど、残れよ。オッケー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 。からの、はい、おねんね状態。よし。ここでね、ドヒドイでやらないと、逆にこっちとしてはきつい。で、カビゴンはもう、やられて仕方ないので、地震は効果抜群だから、200のダメか。空元気2倍になっても140で、140×、のタイプ1で 1.5 倍か。ちょっと待って、140×1.5 倍と200どっちが高い ?1.5×140、210食らいますね。おそらく空元気の方が地震より、若干食らう、あれが、ダメージが高いので、ここで空元気。さあ、ぐーぐー眠っている、1ターン目ね。最短ターン、2ターンなんで。いやーでもこのね、テドロを持ってることによって、毎ターン回復するのが本当にずる。あ、2位残った。素晴らしい。素晴らしい根性。さあ、空元気で、いやーでもな、ドヒドイで硬えな、こいつ。しかも回復技を持ってるっていうのがね、いやらしいんですよね。4ターン眠っとけ、お前は。よし、2ターン目。最長4ターン眠るんで、4ターン眠ってくれれば、一番厄介なドヒドイでは突破できる。さあ、ここで多分カビゴンが、はい、タイムアウト食らって、バイバイと。いやでもよく仕事したよ、カビゴン。ナイス。あくびで眠らせたのはでかい。で、リザードンダイマックスして、ここでもう決めちゃいましょう。ここで決めるしかない、本当に。スピードはこっちの方が勝ってるんで、こいつが寝てる間に、こいつさえやっつければ、どうしようかな。ダイジェットで一回スピード上げましょうか。ダイジェストでスピード上げると、ドラパルトより速くなるんですよね。だから相手の天敵であるドラパルトに対して、リザードンが先手で、攻撃打てるようになるので、それはかなりでかいですね。
で、さらにステルスロックも負けてるんで、これでドヒドイでやってくれて、その後のドラパルトまでリザードンのダイマックスでやれたらほとんど勝ちは濃厚。さあ行けリザードン初代縛りでもなんとか戦えるからね。うん、初代縛りかなりきつすぎだろうってみんな言うけど、初代ポケモンは私は信じてるから。さあ眠っとけよ。さあダイジェットをまずは食らわせて、これでドラパルトより早く攻撃ができるようになり、あと1ミリ、ここはもうおまけしてよ、マジでおまけしてくれ。さあ素早さが上がってグーグー眠ってる。よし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 、でもボンさんに似てポケモンもネボスケですね。さあここでペドロで回復するけど、次のターンどっちにしろ、やれるというところでは、大バーンで、大バーンいきます。大バーンすると日照り状態になって炎攻撃がね、めっちゃ攻撃力高くなると。しかもこの私が使ってるリザードンなんですけど、サンパワーっていう特性があるんで、あトーチか、あやばい、トーチか。ここはねシールドですね。守りの体勢に入って大バーンで、ここはちょっと食らってくれ、ちょっと食らってくれ。いや1ミリ残る、マジかよ後悔は一つ、守りきれずダメージを受けた。まあでもここで日差しが強くなったんで、よしよしよし、こっちの攻撃力がかなり上がって、ここ削ってくれないとやばいな。トーチか2連続は確かできないはずだから、あーダイバー今一つ打っちゃったか、もったいないかな。ダイジェットでもう一個スピード上げといてもいいけど、結局あんまり意味はないっちゃ意味はないな。ただダイマックスをねこっちは消費させられてしまったから、それはちょっときついかな。うん、すんなダイジェットでいこう。ダイジェットでさあトーチか、いやトーチかしてくんな。でも多分ここは突破できるはず。ダイジェットターンをねここで消耗させられるのは本当に嫌だ。やれ、よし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 。さあ一番厄介なドヒドイでやれて、さあ素早さが上がって、これでねもう多分リザードンより速くなる、リザードンより先手を取れるポケモンはいないので、まあ1体のダイジェットで 1.5 倍になるんでスピードがね。だからドラパルト通常だと全然抜けるんだけど、相手のアイテムを加味してもここは2段階上げたことによって、もうこのリザードは止まらないぞと。相手のダイマックスがな、ドリューズ来たか。ドリューズは結構ねミミッキとかに対して強いポケモンではあるんだよな。スカーフ持たせててスピードを上げてるドリューズも結構見ると思うけど、解放者効果抜群なんで、ここはもう一撃で沈めてあげましょう。おそらくこっちが先手が取れて、解放者でもうワンターンでキルできると思います。この日照り状態のサンパワーリザードはね火力がマジでエグいから、あここでダイマックス使いますか。ダイマックス使って体力2倍になったとしても、リザードンなら焼き払えるよマジで効果抜群で2倍、さらに日照りでめっちゃ攻撃力上がりますからね。さあドリューズダイマックス、ドラパルトダイマックスかと思ったけどね、これはちょっと意外です。さあこれでおそらくリザードン先手かな。さあリザードンの火炎放射お見舞いしましょう。オッケー、ありがとうございます気持ちいいですね。いやもうここはもう勝ちました。あとはサイドンと、リザードンをドラパルトでね遊んであげればいいだけなので、ゆっくり勝てるでしょうおそらく。でドラパルトのね一番強いポイントであるスピードもこのリザードンは今上回っているので、さあドラパルト来ますが、はい、尖った石岩が食い込んで、竜の波動効果抜群なんでこれでフィニッシュですね。相手よりもこっちの方が先手取れるはず。さあ竜の波動で、はいドンマイですと。いや結構ねこのポケモンはあれなんですよ、本当知識ゲーで、そう私もまだまだ知識勉強中なんだけど、強いポケモンにもこの知識次第で勝てる可能性があるっていうのがね本当にポケモンバトルの面白いところ。いやーありがとうございました何なの、え何なの。いやいやいや弱いなーって思って、えなんでえあなたなんでリザードン、リザードン、リザードンだけじゃない、だから全部初代ポケモンですか。私全部初代ポケモンなんで。リザードン、やっぱカニ道楽の力かな。マジかよいや結局だってドヒドイデで引きこもり戦術じゃないですか。もうそうもそう、それそうだって、すげえ、だって飼い主に言ってグーグー言ってましたよ寝すぎやろ、え寝すぎだろ。いやあそこまでいいと思って、いや確かに確かにうまくいったと思った。いやあそこドヒドイデ僕突破できないと逆にもう絶対突破できないんで、同じポケモンになってもつまらないんで、うん、1体ずつバンします。バンバンはい、よかろう、いいよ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 いいですか、いいですか。あ別にバンしなくてもいいですけど、します、します、します。せーのでいきますか、
せーの、ドヒドイデ。おお。じゃあリザードンとドヒドイデをそれぞれ使えないと。オッケーオッケーオッケー。じゃあ同じルールでお願いします。ドヒドイデだけだと思うなよ。いやー結局ドヒドイデ以外はね大したことないんですよ、ボンさんのポケモン。言ったな、知らんぞ知らんぞ。じゃあ2戦目お願いします。あーダイマックスか。いやこれは結構きついよ、この3ターンどうしのげるかね。いや、やっちまったな、ゴリランダー来るって分かってたのに。耐えろ耐えろ、ここ耐えてくれたらマジででかい。耐えて、あー耐えないか。耐えはないな、効果抜群だ。終わりました。ひー負けてしまった。いやいや大草原ですわ。大草原。バンルール僕が提案してそのリザードいなくなった時の草ポケモンに対する対策が全くなくなるっていう。せーの、ゴリランダ。お、ゴリラとサイ。さあ今回は相手、ゴリランダとドヒドイで使えないんで、まあ、ミミッキュドラパルト確定でしょうな。ミミッキュドラパルト、ドリューズで来るかな。ドラパルト、いやドラパルト強えな。ちょっと待って、ゲンガー初手でドラパルト読みにゲンガー初手で今回は行ってみます。でラプラスカビゴンで行こうか。いやーこれ負けたくないな、格付けですな。さあまず相手の初手、私はドラパルト読みです。ドラパルトが結構ボンサー初手で使ってくることが多い。おー、ロットム来た。ヒートロットムですね、ヒト電気ポケモン。さあここはゲンガーで、ただねこのゲンガー何を隠そう、ロトム狩りとして生まれてきた、ゲンガーなんで、シャドーボールで一旦ちょっと様子を見ますか。ワンチャン相手変えてくる可能性もあるけど、まあでもロトム対面だと絶対勝てるんでね、ゲンガー。ここは相手変えてきても変えてこなくても全然美味しい展開です。んー、ロトムということはドリューズが入ってないのかな。おそらくミミッキュ、ドラパルト、ロトムという、もう中ポケ、三大中ポケポケモン、三大中ポケ。さあ相手はここでシャドーボール変えてきませんでしたね。これワンパンの可能性はないけど7割ぐらい削るはず。オッケーオッケーオッケー。さあボルチェーン、これはあれですね、おわ強い、結構強い。これボルチェーンとかトンボ返りとか技を打った後に交代するやつがボンさん結構好きですね、うん、この後、まあミミッキーかドラパルトの2択だと思う。あミミッキー来ました。ミミッキーの化けの皮剥がしたらゲンガーとしては役割完了かな。もしくはカビゴンを出して、いやでも研磨積んでくるからな、おそらく難しい。ゲンガスピードでねロトムより上を取ってるから、このままロトム用にゲンガー残すっていうのも全然ありではあるけど、この次はミミック研磨巻かれてやれるかっていう話よね。うん、研磨を積んだミミックを誰かがやれるんかっていう話でもあるので、ここは一旦ミミックの化けの皮をシャドーボールで破り、その後もう一回ゲンガーシャドーボール、あ、いや影打ちしてくるのか。あ、やっちゃった、これ影打ち忘れてた。ここは影打ち読みのあれだったな、カビゴンが正解だったな。これはちょっとミスりました。さあ少し削られて命の弾を持ってますね。うーん、相手ここでミミックダイマックスしてきたら厄介だな。効果抜群はないし、カビゴンの眠り、あくびをしてもドラパルトとロトムでボルチェーンされたら結構厄介だから、ラプラスでダイマックス行こうかな。ロトムに入れ替えられてもラプラスだったら結構耐えれるんですよね、特防がすごい高いポケモンなんで。ここでダイマックスからのダイアイス、ボタンの間あられを降らす、どっちがいいかな。雨を降らせるだったら水の攻撃が強くなるんだよな。あられだったら一方的に相手にダメージを与えてくれはしますが、ダイストリームっても大丈夫だよな。ダイストリームで水技をちょっと強くしますか。ダイマックスからのダイストリーム、これでいきましょう。ミミッキーワンパンとかしてくれないかな。いやさすがにそんな火力はないか、ごめんそれはちょっと望みすぎだわ。ただミミッキーもここでダイマックスの可能性は全然あるので、さあラプラス頼んだぞお前。こいつのダイマックスなんか見た目えぐいよな。初代ポケモン結構いかついポケモンが多いですよね。初代ポケモンはねその技のレパートリーが広かったり、さあ鶴舞ここで待ってきますね。相手のがスピードは高いと、次の攻撃でグーンと上がってるから、はい大ストリーム、この次ここでやってくれればめっちゃ美味しいけど頼む。いやでもさすがに耐えるよな。あ、そっかそっかそっか、ごめんごめんごめん、化けの皮だごめんごめんごめん、化けの皮で食らわないんだった。この次だよな。
いやーでもな、ミミッキュ研磨積んでここでダイマックスされると止めれるポケモンがいない。いや負けた可能性も大いにあるんだけど、相手のがスピード速いしね。いやー結構渋いぞ。さあミミッキュ対策のサイドもね今回使えないんで、ここでボンさんダイマックスからの殴ってくるかな、上から。いやだー、あーダイマックスですね。分かってんな、ボンさんちゃんと勉強してるわマジで。悔しいけど、悔しいけど、これ普通に PS で負けそう。さあミミカス来て、これラプラス一発は耐えてくれよマジで。さあ体力2倍、このミミカスマジで厄介だな。ダイフェアリー頼む、頑張れ頑張れ頑張れ、よいしょ、オッケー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 。ただ次のターンではやられてしまうので、ここでラプラスが水技でもう一気にやってくれないと結構きつい。霧が立ち込めた。さあミミッキー命少し削られて、この少しが響いてくることでしょう。頼む、ここでここでやってくれ、よし。あー惜しい。いや先制技がないからこれ終わりましたね。ラプラス交代の可能性もあるか。いやでもカビゴンで受けたところでだよな、今のダイフェアリーがおそらく来ると思うんで。いやオアタンゴ TV な気がするな、これはカビゴンで受け切ってもだよな。スピードが上取れてるわけじゃないから、ラプラスどっちにしろあと1回は攻撃を食らわないといけない。ここはラプラス切りが正解かな。いやでも勝ち筋がないマジで。くわー、私のポケモンへの愛と理解度が足りないばっかりに、ごめんよ。いやしかも鶴舞したダイマックスをもう一回カビゴンで受けて、さらにその後のポケモンをやっつけないといけないという苦しさ満点の展開。ふぅー、ちょっと待ってよ、金縛りが解けた。金縛りしてたのか、あとちょっとなんだけどな、このちょっと削るのが。いやだから結果論になるけど、これ大ストリームじゃなくて、さっきつららを打っとけばあられになったからここはやれたって感じなのかな。ミミッキュに対してはここはもう確実にやるしかないな。命の玉だけでやれるかもしれないけど、ちょっと怪しい。さあダイフェアリー、うわー、なえる、いやー、くそー、悔しい。イエーイ、これが俺のポケモンじゃー。いやーマジで悔しい、負けるの。よし、嬉しい。いやこれポケモンはね嬉しいですよ。何これ嬉しい。いやーうざ、ほんとこの人嬉しい。いやでもねこれも負けたのは間違いないですから、はい、ありがとうございます。私は、こちらカニ道楽先生と一緒にまた1週間ポケモンしてください。いやー、ちょっとね、いや、今回私、もうバンルールをしてしまったのが、マジでダメだった。でしょ？ダメだった。僕が首を絞めた。でしょ？その、ボンさんは多分ミミッキュとドラパルトが主力なんですよ。うん、で、そのミミッキュドラパルト対策のクサイドンが使えなくなった時点で、マジできつかった。いや、もう本当に、クサイドンが軸なんですよ、僕の。そうよ。いやー、悔しいな。しかも、はい、僕は6体、強いって言われてるのを。いや僕だって6体全員強いよ。いやいるよ、6体全員強いから。よくわかんないのいるよ。というところで、じゃあ本日はですね、ボンさんとの、ガチ BO3、 まあ初めは私の、敗北というところで、ありがとうございます。またちょっとこの動画好評であれば、シリーズものとしてね、はい、第2回もやっていきたいなと思います。もう私本当にガチ萎えしてるんで今。今夜はカニ鍋だ。悪いよ、悪いですよ。もう炎上すればいい、ボンさんなんか。というところでね、今日は、ね、じゃあポケモンバトルというところで、私はカニ道楽ともう1週間、共に過ごしたいと思いますので、また、リベンジマッチよろしくお願いいたします、はい、お願いします。ボンさんの、まあ、ちょっとボンさんが戦うポケモンシリーズもなんかやりたいなと思ってるんですけど、うん、まあ、ちょくちょく、ドズル、初代ポケモン縛りシリーズと、まあ、対戦シリーズと、あとはまあボンさん主役のね、なんかポケモン動画をチャレンジしていこうかな
なと思っておりますので、ぜひ皆さん、チャンネル登録、そして他のポケモン動画もチェックよろしくお願いします。お願いします。ということで、じゃあ本日の動画はこんな感じで、また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。バイバ